皆さんこんにちは。それでは民法の一問一答3回目を始めます。どうぞよろしくお願いいたします。今回は平成28年度の問題33の選択肢4を一緒に確認してまいりましょう。少し難しいかもしれないんですけれども、一緒に考えていきましょう。受給者が帰宅者の承諾を得て帰宅物を第三者に保管させたが、当該第三者の過失により帰宅物を損傷させた場合、受給者は当該第三者の専任及び監督について過失がなければ帰宅者に対して債務不履行責任を負わないという問題でした。丸か×かで考えてみてください。簡単に状況を整理しておきますと、まず帰宅をしていたんですけれども、受給者が帰宅者の承諾を得てこの帰宅物を第三者、まあ、言い方を変えると保管者ですけれども、この第三者に保管させたということですね。で、ここには承諾があったということでした。で、ちなみになんですけれども、この受給者から第三者に対する帰宅のことを再帰宅というふうに言います。まあ、帰宅があってさらにということなので再帰宅というふうに言います。で、この場合に関してなんですが、受給者はそもそも帰宅者の承諾がなければこの受給物を第三者に保管させることができません。再帰宅の場合はこの承諾が必要だというふうにされています。民法658条の内容を確認しておきましょう。658条1項を見ておきましょう。受給者は帰宅者の承諾を得なければ帰宅物を使用し、または第三者にこれを保管させることができないということなんですね。まあ、ポイントになるのはここですね。承諾を得なければいけませんよということです。で、先ほどの問題を改めて確認してみると、この問題ではちゃんと承諾を得ているわけですよね。なので受給者は第三者に対して再帰宅することができますと、第三者に保管させることができるということになります。で、この再帰宅ができる場合に関してなんですけれども、658条の2項を確認してみると、105条と107条第2項を順用しますよという規定があるんですね。で、じゃあその105条ってどういう内容なのかというと、105条の内容は副代理人の選任監督の責任に関するものです。任意代理人が正当に副代理人を選任した場合と同じだということで、なのでこの条文を順用するわけですから、受給者は保管者の選任監督についてだけ責任を負うということになります。あとついでに見ておくと、先ほど107条2項を順用するとあったので、その条文もついでに見ておきましょう。107条2項は、副代理人の権利義務に関する規定ですね。副代理人は本人及び第三者に対して代理人と同一の権利を有し義務を負うと、こういう条文です。この107条2項を順用することによって、保管者は帰宅者や第三者に対して直接に受給者と同一の権利を有し義務を負うということになります。ということで、まあ、問題33の選択肢4に戻りますと、結局この105条を順用するということなので、今回の帰宅者の承諾を得て第三者に保管させた場合に関しては、任意代理人が正当に副代理人を選任した場合と同じように考えて、
まあ、原則として保管者の専任監督についてだけ責任を負いますよということになります。なのでこの問題文はそっくりそのまま正解と、この通りだということですね。答えは丸ということでした。まあ、ちょっと難しかったかもしれないんですが、今回この機会に知っておいていただきたいのは先ほどの658条の内容ですね。受給者は帰宅者の承諾がなければ受給物を再帰宅することができないと、承諾がいるんだなということですね。あとは658条では2つ準用条文があって、105条の方では副代理人の専任監督の責任に関する内容でしたが、これを準用するんだということをぜひ今回知っておいていただければというふうに思います。それでは今回の内容は以上といたします。お疲れ様でした。